コージーと瞳のダブルマイスターが語る世界遺産10分ラジオ、今日のテーマは不思議の国のアリスです。イエーイ。はい、今まであの1世界遺産をご紹介してきたんですけど、今回は特別編ということで、はい、これまでの世界遺産にフォーカスするというところよりは、まず私たちの日常にあふれているものや、映画や本とか食べ物とかそういったものにフォーカスして、それが世界遺産に関するものだったり結構すると思うので、それをご紹介していこうと思っております。はい、はい、というわけで今回のテーマ、不思議の国のアリス、見たことありますか？不思議の国のアリス、はい、多分ですね、小学生の時に1回あると思います。はい、お見た見た、覚えてる？覚えてない。覚えてない、1回もうそのレベル感ですね、すみません、はい、でも聞きながらもしかしたら思い出してくれるかもしれないので、ちょっと簡単にアリスに説明します。お願いします。はい、まずですね、不思議の国のアリスは、私ディズニー映画がすごい大好きでそれを見てたんですけど、はい、実は原作が不思議の国のアリスと鏡の国のアリスという2つあるということが分かります。鏡のアリス、はい、初耳なんです。そうなんですね。で、ディズニー映画はその鏡の国のアリスと不思議の国のアリスのいいとこ取りをしてこう編集してるようなアニメーションなんですけど、まずですね、好奇心旺盛な少女アリスという女の子が出てくるんですね。はい、アリス。そう、その子がある日白ウサギをこう見つけるわけです。海辺で、海辺じゃない、川辺で、はい、で、ウサギの後を追いかけていって穴の中に入ったら落ちてしまうんですけど、で、落ちた先がなんと奇想天外ないろんな人たちと出会える不思議の国だった。なるほど、そこから不思議の国が出てくるんですか。はい、いろんな経験をしていくんですけど、で、最終的にはまあアリスの夢だったというお話ではあるんですが、うん、実はこの不思議の国のアリスの中に世界遺産がたくさん隠されておりました。はい、それは知らなかった。皆さん知ってました？はい、まずですね、冒頭に出てくるあの川辺のシーン、ウサギと出会う前に、うん、あのお姉さんがあのアリスに社会の勉強で世界史の勉強をさせてるんですよ。読み聞かせをしてて、でもアリスはそういうの好きじゃないから、うんって聞いてるんですよね。そのシーンがあるんですけど、そこの先に見えてる建物がなんとビッグベンだと思うんですよ。ビッグベンそこにビッグベンが、そう、イギリスの作品なんですよね。で、もしかしたらビッグベンなんじゃないかっていう形のショー、なんか時計台みたいなのが出てくるんですよ。で、そのお姉さんが話してる世界史の中にはカンタベリー大司教の話が出てくるんですけど、それがなんとカンタベリー、あの英国、国教会のカンタベリー大聖堂ありますよね、世界遺産に。はい、ありますね、カンタベリー大聖堂、セントオーガスティン修道院跡とセントマーティン教会っていうのがあるんですが、はい、あのイギリスの国の一番こう、こっち側か、みんなから見てこっち側にある国、あの場所です。で、これなんでかというと、この原作者のルイス・キャロルという方、この人私ね、女の人だと思ってたら男性だったんですよ。はい、男性。男性で、はい、本名がチャールズ・ラドウィッチ・ドジソンという方で、本名じゃないんですか？本名じゃないんです。ペンネーム。ペンネーム。これもね、理由があるんですけどね、これから出てくるんですけど、1832年に生まれて、65歳で亡くなる1898年まで活動されていました。はい、数学者であり、論理学者であり、社会写真家であり、作家であり、詩人でした。で、この分野で活動した。すごいな。はい。いろいろやってる。すごい人で。で、代表作には不思議の国のアリスや鏡の国のアリスがあるんですが、はい、なんと、11歳でヨークシャー州クロフトっていうところに移住しまして、25年そこで住むんですね。で、多分その幼少期の、記憶とかがアリスに影響してるんじゃないかなと思うんですけど、ここの近くにダラム城があります。ダラムに近いんです。ダラム城もありますね、世界遺産。ダラム城ね、大聖堂、はい、これはノルマン様式のお城で、はい、ノルマンのロマネスク様式にゴシック様式が加わってるような作りのものなんですけど、実はこのルイス・キャロルさんのお父さんと曽祖父、ひいおじいちゃん、曽祖父、はい、が英国国教会の敬虔の信者さんであり活動家だったらしいんですね。なので、あのきっとそのお姉さんがアリスに対してカンタベリー大司教のお話をしてるってことは、このカンタベリー大聖堂
のことを言ってるんじゃないかなと思うわけです。なるほど、そんな読み方が。はい、わかりました。そしてアリスの中でいろんなあの、登場人物が出てくるんですけど、はい、ウサギちゃんの次に出てきたのがドードーっていう船乗りが出てくるんです。ドードー、ドードーって聞いたことない？ドードーなんすか？なんかほら、鳥よ、鳥、鳥、幻の鳥と言われてる。幻の鳥、昔にいたんだけども絶滅しちゃったと言われてる鳥なんですけど、うん、ね、なんとね、まあ、モーリシャスに生息してた鳥なんですよ。モーリシャスといえば2つ世界遺産あります。2つ1個はなんかルーモルヌ、うん、あ、ルーモルヌ、はい、大正解。ちょっともう1個分かります。アープラパシガードっていう、あのどちらもその奴隷貿易の中継地点だったりとかするような場所なんですが、はい、まあ、そんな場所にいた。で、ロンドン自然史博物館のサイトにドードーが日本に旅をしたっていう記事があったそう で、その昔ね、1647年オランダの商館長のフルステーヘンさんが、はい、商館長日記に書いていました。で、ドードーが日本に送られて長崎の出島まで到着していたという歴史資料があるそうです。なので最終的にドードーが見つけ、確認されてたのが長崎だったという。で、出島に幻の鳥が、はい、というね、ことがありました。はい、そして、途中でイモムシが出てくるんですよ。イモムシAEIOU っていうのが歌を歌う子がいて、その人がAEIOUOUEIOA っていうのを歌うんですけど、はい、これがなんとイタリアの母音の並びらしいんですよ。母音の、あ、はい、あいうえおみたいな。はい、ですね。で、はい、それが何とつながるかというと、このチャールズ・ラトビッチ・ドジソンさん本のね、このルイス・キャロルっていう名前がラテン語から来てるそうなんですよ。で、ラテン語、うん、でも AEIOUOUEIOA っていうのはラテン語だから、はい、はい、なんか、あ、ラテンが好きだ、イタリアが好きだったのかなっていうのが想像できるわけですよ。あ、なるほどね。イギリス人だけど。そう。で、このイモムシ君が、うん、豊かなナイルの水に金の衣を振りかけるっていう詩を歌うんですけど、それもナイル川が出てくるでしょ。ということはアブシンベル神殿。なるほど、はい、出てきますね、アブシンベル神殿。はい、そして、私が今かぶっているこのちょっとね、これ触れるかな、触れるか迷ったんですけど、気になってました最初から。何ですかこれ。はい、6分の10じゃありませんよ。10月6日ではないんですね。これはあのね、マットハッターっていうね、あの帽子屋さんとウサギの三月ウサギっていう子たちがティーパーティーに誘うんですけど、あのお茶がね、やっぱりイギリスって有名じゃない、はい、で、お茶会に誘われるアリスがね、うん、ですけどね、そのマットハッターが帽子屋さんが被ってる帽子にこの6分の10っていうのが書いてあるんですけど、うん、これは、なんと10シリングス6ペンスっていうあの値札なんですよ、値段が。あ、値段なんだ。そう、値段が書いてある帽子を被ってるっていうことらしいです。はい、そう、なんかね、で、当時帽子屋さんっていうのは帽子を作るのに水銀を使ってたみたいで、そうそうそう、だから結構そのちょっとね、イカレ帽子屋っていうんですけど、その作品の中では。で、その三月ウサギもあの割と変なこと言い始めるんですよ。二人にして変なこと言ってるんですけど。なんだそれ。アンバースデーパーティーとかやってるんですよ。あの、あ、今日誕生日ですか。違います。ですよね、アンバースデー、ハッピーアンバースデー。ちょっと意味が。ということで、そうやってこうね、遊んでる、ちょっと面白い話をしてるんですけど、彼らが、その帽子屋さんが水銀を使っていて頭がおかしくなっちゃうっていうことがあったらしいです当時、うん、だからそのイカレ帽子屋をこの作品の中に入るとか、三月ウサギも、三月っていうのはウサギが発情期になってわーってなんかなってるような様子らしいので、はい、三月ウサギっていうのが出てきたりとかして、で彼は割とそのなんていうんだろう、言葉遊びとか造語とかを作った人らしくて、なんかなんだっけな、はい、なのでいろんな言葉が、ちょっと面白い言葉とか奇想天外な言葉がどんどん